運転しながら聞く韓国語単語、場所、交通第4回です。これから韓国語の単語を30個、一緒に勉強しましょう。まず日本語で読み上げ、続けて韓国語を2回繰り返します。音に集中して、一緒に練習しましょう。それでは始めます。学校、학교, 학교, 会社、 회사, 회사, 病院、 병원, 병원, 銀行、 은행, 은행, 郵便局、 우체국, 우체국, 図書館、 도서관, 도서관, スーパー、 슈퍼마켓, 슈퍼마켓, デパート、 백화점, 백화점, レストラン、 식당, 식당, カフェ、 카페, 카페, 公園、 공원, 공원, 海、 바다, 바다, 山、 산, 산, 川、 강, 강, 地下鉄、 지하철, 지하철, バス、 버스, 버스, タクシー、 택시, 택시, 電車、 기차, 기차, 飛行機、 비행기, 비행기, 船、 배, 배, う、 오른쪽, 오른쪽, さ、 왼쪽, 왼쪽, まっすぐ、 직진, 직진, 近い、 가까워요, 가까워요, 遠い、 멀어요, 멀어요, ここ、 여기, 여기, そこ、 거기, 거기, あそこ、 저기, 저기, どこ、 어디, 어디, 地図。 지도, 지도, 今日は30個の韓国語単語を勉強しました。お疲れ様でした。毎日少しずつ続けると、自然と身についてきますよ。また明日も一緒に勉強しましょう。安全運転でお帰りください。